これが最後の脱水、3度目の脱水が終わって出たところです。じゃあこれから干し方をやります。ですね、これ輪切りは全部同じなんですが、肩のところを持ってですね、軽くゆさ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 振ってください。ね、振りさばきます。で、この肩口から、ここの肩のところですね、この肩口から手を突っ込んで、袖の中に手の先を入れてこうやって開いてます。これで袖の形を整えます。でこちらですね、反対側こういうふうに手を入れて、こういうふうに入れてますね。こういうふうに入れて、こういうふうに入れて指を開いて、で袖の形を整えますね。それでですね、こういうボディハンガー、L サイズと M サイズがあります。これ紳士ですから L サイズの方を使っていきます。これに着せます。で着せてですね、こういうところにちょっとぶら下げて、襟はちゃんと折ります。折って袖を整えて、ポケットの方は下から上、下から上、胸元も下から上へ持っていきます。ちょっとここで干す前に一手間をかけることが大事ですね。背中のものね、こうやってそれから襟です。襟もちゃんとここで折れるところがありますので、こうやって折ってください。でこちらもちゃんとこの辺から折れます。でこういう形で、この形で干していきます。これずっと陰干しですね。でこういうことですね。これでアイロンは全くいりません。乾けば乾くほどシワが伸びてきれいに乾いてきます。で次にですね、先ほどのカシミヤですが、カシミヤのマフラーですが、これも同じです。軽くこう振りさばきます。振りさばいて、できればですね、こういうところに置いてきちっとこう形を整えてもいいですね。この毛の流れやなんかをきれいに整えて、手アイロンかけたりしてですね、ちょっとこういうふうに落ち着かせてから、これは普通に竿に干していただいて大丈夫です。これで陰干しです。風通しのいい日の当たらないところで陰干ししてください。以上です。